実験大好き MNL です。今回はお手軽弱小アンテナで DX の夢が見れるのか、このお題についてねちょっと語っていきたいなと思います。ターゲットの方ですけど、一応今回はね HF じゃなくて145メガ2メーターの弱小アンテナ4分の1ラムダ GP、 一番しょぼいやつになります。ただしラジアルをね8本にしたやつでねちょっと挑戦してみたいなと思います。写真はこんな形ですね。ぐにゃって合うとこんな形、もう弱小極めみたいなアンテナになっております。こういう弱小アンテナ、意地の見せ所じゃないかなと思っております。夢が見れるのか、技術的にねちょっと検証していきたいなと思います。このアンテナにつきましてはね、数ヶ月前に実際にね自作方法の方も当チャンネルの方で上げております。作るのはね簡単ですので、またその辺もね見ながら挑戦していただければと思います。GP の高性能化、これについてねちょっとだけ技術的なところを押さえていきたいなと思います。まずエレメントを伸ばす。これロングワイヤーでもよく合うと思うんですけどね、エレメント伸ばしていったらよく飛ぶんですかっていう話合うと思うんですけど、実際はこんな形ですね。4分の1ラムダですね。普通ラジアルありで、その中に大体ラジアルなしっていうような形で2分の1ラムダで、その後によくあるのがね8分の5っていうやつタイプっていうんですか、ラジアルありですので、ラジアルがあるタイプですと大体ね4分の1ラムダ8分の5ラムダがね昔からよく使えてたんじゃないかなと思います。こちらの方の特徴ですけどね、実際にコンピューターとかで計算したら分かると思うんですけど、若干ね水平方向のねこの発射のビームが細くはなってきております。ただこれもね実際計算してもこんな大きな差にはならないと思うんですよ。で、体感レベルでね一番違うっていうのがここ見ていただいても分かると思うんですけどね、ハンディ機みたいに地上高が1メーターもねあるかないかのような状態ですと、エレメントにね上部の方から電波が出るので、実質的な地上高が上がったようになりますのでね、そちらの効果の方が特にハンディ機みたいなもんですとね、長いエレメント8分の5ラムダとね4分の1の差っていうのはね、この電波のね出る高さの変化の方がね実際は大きな影響が出てるんじゃないかなと思っております。メーカーさんでもよく使われているテクニックですけど、同じアンテナの段数を重ねていく方法、4分の1ラムダってこんな形ですよね。こういうねちっちゃいアンテナになります。それがね多段 GP になりますと、要は2分の1ラムダがこういう形に上方向に重なっていくと、実際はねこういうところでちょっと位相を合わせるようなエレメントを追加したりするんですけど、こうすることによって水平面を合成していって指向性を上げていくっていうんです。あくまでもね地平線に向かって鋭いビームを出していく、こういう形でね指向性を上げていくのがねこの多段式の GP アンテナの特徴になります。こちらの方がねやっぱ主流で、なおかつ効果が高い傾向じゃないかなと思います。昔はねこれがだいたい5メーターから8メーターぐらいのやつがありましてね、それが結構ね大流行して皆さん使えた経験あるんじゃないでしょうか。で、メリットとして先ほども説明したんですけど、水平面に細いビームが出ます。遠くの DX にね非常に強力な電波を出す傾向になってきます。当然水平方向のこの電波もよく受信できますのでね、送信にもね結構強い、受信にも強いということでね、結構一時期大ブームになったアンテナがねこの多段式 GP になっております。技術的なデメリットになるんですけど、位相差、各エレメントに到達する電波が同じ位相だったらいいんですけど、到達が少しずつ変わってくるような時と、あとこれに多いのが大体反射がですね、実際アンテナ、ハンディ機とかでとかモービルでもそうだと思うんですけど、少し動くとね信号がピュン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 変わると思うんですけど、実際電波っていうのは反射波と直接波とかが交わり合って強くなったり弱くなったりしますので、そういう大きなね波の変化、要は位相の差のね多い電波、打ち上げ角度のある電波ですよね。山から反射してくるようなのは角度がついてくること多いと思いますので、そういうところはね不得意とされております。またあとエレメントがねやっぱ風吹くと揺れちゃいますので、それでね結構 QSB を起こすっていう弱点もあります。で、逆にね一番最初にご説明した弱小アンテナ4分の1ラムダ8本ラジアルのね特徴もちょっと記載しておきます。エレメントが1本しかありませんので、位相差に非常に強いと、要は受けるエレメントが1本しかありませんので、反射荷が大きくてもあまり強い影響を受けないような傾向です。打ち上げ角度が低い、低いの裏付けがね、要はラジアルを増やしていきますと打ち上げ角度が下がってくると一般で言われてますので、やっぱりね8本も合うところで結構ね下がってると思います。で、なおかつそのビームが結構ね4分の1ラムダ多段 GP と比較しますと鋭くありませんので、逆にね幅広い電波を吸収するって意味合いで、反射界にもね一般的には強いとされております。
普通です地上げ角はこれぐらいですけど、ラジアルが増えてくるとだんだん水平面に下がってくると、ラジアルを増やすと良くなる点と一般的に言われております。コンパクトで軽い、非常にね、先ほどお見せしたんですけど非常にコンパクトです。アルミの線で作っただけですので軽いです。高くねアンテナ上げるのもねそんなに苦労しませんのでね、こういうところもね4分の1ラムダラジアル8本のね特徴じゃないかなと思います。技術的な観点からしますと、反射感の多い場所は4分の1ラムダ GP 結構いい成績残してくれるんじゃないかなっていうのがね今回のテーマになっております。で実際ね実験した結果ご報告させていただきます。無線機の方はねいつも使っております FT の991、ちょっと出力の方はね少し多めですけど 50W まで増やしております。で一応プリアンプの外部付けなし、要はノーマンの状態ですね。要は991ノーマンの状態で運用しております。で周りがね開けた一応モール街の屋上ですね、一番の屋上から運用しております。場所的にはねだいたい地上高 30m ぐらいの建物の屋上だと思います。で標高の方は 12m、非常に低いのでね、これ 30m の上空から見ても海はほとんど見えない、本当に周りがね平たい地表しか見えないようなねロケーションになっております。で周りの方にはね、六甲山、美濃山って言われる山、生駒山も見えるっていうんですか。高い山はね近くにはないんですけど、周りはねこういう形で山があちらこちらにありますのでね、144、430メガでちっちゃなヤギをね持って実際に移動運用ここでしたこともあるんですけど、ヤギを回してもあっちこっちから信号が入ってくると、どれが直接波、どれが強い信号っていうのがわからないぐらいね、もうあっち四方八方からね電波が届いてきてる、だらあちらこちらから電波が到達しているような場所になっております。最初にテストしたのがラジアル8本で、地上高がねちょっと調整の兼ねもありましたので 1.5m からスタートしております。この時はもう145メガ、 SSB も CW もねほとんど誰も出てないガラガラの時でした。 FT8 をワッチしますと少しだけね局長さんが聞こえておりましたので、実際ちょっとワッチさせていただきました。 1.5m の時がねこの辺ですね、だから車のちょっと上、この辺に取り付けたような状態ですね。で当然屋上の駐車場ですから、若干建物はありますけどね、非常に周り見晴らしがね効くような状態になっております。コンディションはね、普通っていうんですか、特別いいとも私は思ってないです。3エリアしか聞こえてこないので、もう今日はこれ夢は見れないかなと思ったんですけど、アンテナをね 5.5m まで上げないと帰れないということでね上げることにいたしました。アンテナをねこういう形で地上高高く上げますと、やっぱり見通し距離がね若干でも広がってくると、地上との干渉が少なくなりますので打ち上げ角度が下がってくると言われております。アンテナ自体の効率もなんか上がるとかっていうのを過去に聞いたことあるのでね、アンテナをね高く上げるっていうことは悪いこと要素があまりありませんのでね、今回は積極的に 5.5m まで上げることにいたしました。上げた姿がこういう形ですね。車に対して 5.5m のツイザーの先端にこのアンテナくくりつけたような形になっております。軽いアンテナですからね、こんなことが簡単にできている次第になっております。で実際本格的にマッチさせていただきました。T8 でね先ほどまだ3エリアしか聞こえてなかったんですけど、2エリア4エリアで1エリアもね FT8 で聞けるようになってきました。信号はものすごく弱い、もう S メーターが全く触れないという状態ですけどね、確実にねパソコンの方には各局さんのねコールサインが上がってきているような形になっておりました。基本ダクトとかねコンディションが本当に良ければ6エリア大分とか宮崎とか飛んだ記録がありますので、ロケーション的にはねそんなに悪い場所でもないんですけど、当日はねそこまでコンディションも良くなかったと思います。普通、本当の普通ぐらいのコンディションだと思います。ですので各局もねそんなに積極的にね CQ も出されてなかったんじゃないかなと思います。こういう中で2エリア4エリアのね局長さんとも無事 QS をすることができて、非常にねこんなしょぼしょぼアンテナでも飛んだって一応驚いたような形になっております。本当にね相手の局長さんの設備に非常に感謝させていただきました。FT8 の本領がやっぱ発揮してきたと。で弱い信号非常にね効率的にワッチできたと。一つの周波数でねどういう方と QS をできているのかっていうのもね逐次ね監視ができましたんでね FT8 に助けられたような形になっております。各局さん私の信号を受信したレポートっていうのがインターネット上のねサイトの方に上がっておりましたんでね、実際それをね拝見させていただきました。実際こういう形ですね。ざっと見ると、ざっと言いますとね四国のこの辺から1エリアの入り口ぐらいまで、私のねさっきのその4分の1ラムダの GP プラス 50W でね、一応相手の局長さん多分いいアンテナをお使いだとは思うんですよ。かなりいいアンテナ、それでもね、ここまで飛んだと、ある意味ちょっと驚いてるような次第です。
通常ですと大体岡山近辺、名古屋近辺より普通だと先が伸びてこないんですけどね、この時はねしっかり上まで上げたからどうかが分かんないんですけどね、いつも届かないようなところまで届いてたような形になっております。これはちょっと私の里の愛媛の松山の局長さんなんですけどね、実際この場所が正しいかどうか確認は取ってないんですけど、逆に言うたら松山って言いましたら三方山に囲まれているのであんまり電波が飛ばないとこなんですけど、ローカルのお話になるんですけどね、ちょっと一応重信が南側が比較的ね2メーターが開けてる場所やということで有名なんで、そこの局長さんなんでまんだら嘘でもないだろうと、アンテナの信号をね受信していただいてね驚いてるような形になっております。ワンイレの手前ですよね。この辺まで大体ねこの局長さんまではね時々取っていただいてた覚えっていうのがあるんですけど、こちらまで行ったっていうことがあまりなかったので、ちょっとねしょぼしょぼアンテナでよう飛んだなって驚いてる次第です。S メーターはどの曲も触れてないんですよ。で耳にもほとんど聞こえてないです。弱い局長さん当然。ただダラダラとね遠方の曲が入ってきているような形になっておりました。大型アンテナでしたらねこれぐらい飛んだって普通で別に驚くことないもないんですけど、先ほどお見せしたもうしょぼしょぼのアンテナ4分の1ラムダの GP でもよう飛んだなと思って本人は非常にね感動しているような限りです。個人的には面白いなみたいな形でね動画作らさせていただいた形になっております。夢たっぷりなね時間をね堪能することができたような次第になっております。今回のまとめになります。アマチュア無線の場合なんですけど、やっぱり測定環境、測定器が不足しているのでアンテナの測定って正直これものすごく難しいっていうんですか。アマチュア無線の場合ですとねアンテナの評価が本当に難しい、数値化なかなかできないっていう意味合いでね飛ぶ飛ばないっていうのは感覚論になっちゃうところがちょっと申し訳ないような、形になっております。4分の1ラムダの GP、先ほどもね特徴をご説明した通りなんですけど、打ち上げ角度が低いで位相差にね強いっていう点はねある意味オーディオの世界っていうんですか、これは多分ね長所測定器揃えて測定したとしてもね数値化は本当できにくい分野じゃないかなと思っております。次元の低い話になりますけど、個人的にはねレッツ主観、レッツ自己満足の世界っていうんですか。ただね次元が低いっていうところがポイントやということをね皆さんご理解いただきたいなと思っております。当然ね次元が低いです。145メガ、4分の1ラムダ、ラジアル、8本の GP、 市販品ない、これがね自己満足の一つのポイントですよね。ラジアル8本もあるようなこんなしょぼしょぼアンテナ市販品には売っておりません。こういう形ですね。丸めちゃうとこんな形ですね。ふにゃふにゃふにゃってなるんでね、もう本当にちっちゃなビニール袋に入ってね持ち歩きますんで、非常にね移動にも適したようなアンテナになっております。簡単に自作できますので、詳しいことはね以前動画作成しておりますので紹介欄の方にもねリンク貼っときます。自作はね非常に簡単なアンテナになっております。設置もね非常に軽いアンテナです。細い釣り竿の上に取り付けても安定して固定できますのでね、設置も非常に簡単。普通の QSO でね飛ぶ飛ばないの評価が簡単にできますのでね、非常にねお手軽な実験になっております。今回分かったことは、見晴らしがよく地上高の低い場所、普通はここ高いって言いたいんですけどね、地上高の低い場所っていうのは良質な反射波が多いであろうと考えております。こういうとこですとねこのアンテナ非常に相性がいいんじゃないかなと思っております。どこまでね夢が追えるのか、ただいま実験中となっております。アンテナの実験が自由にできるのがやはりアマチュア無線の特権であり楽しみだと私は思っております。こんなねしょぼしょぼなことで時間費やすのバカらしいと思われる方も多いと思うんですけど、あくまでもね自己満足の世界です。何をもって楽しいかっていうのは各個人の考え方次第だと思うんですけど、個人的にはね自分で作って飛ばしてみて、 FT8 のような通信ですとインターネット上で自分の電波見ることできますので、電波を見てここまで飛んだのやということで、ね、自己満足の世界に浸れているような形になっております。ぜひともねこういう形でアマチュア無線日々のね活動を実験だと思ってね、こういう簡単なアンテナでも全然遊べると思います。ぜひともねこういう簡単なアンテナと行きやすい手頃な移動地見つけていただいてね、いろんな実験していただければねアマチュア無線の楽しみ倍増するんじゃないかなと思っております。お空でお会いする日楽しみにしております。よろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。